私の父ジオン大君が宇宙移民者、すなわちスペースノイドの自治権を地球に要求したとき、父ジオンはザビ家に暗殺された。頑張ってね。そしてそのザビ家一党はジオン公国を語り、地球に独立戦争を仕掛けたのである。その結果は諸君らが知っている通り、ザビ家の敗北に終わった。それはいい。しかしその結果、地球連邦政府は膨張し、連邦軍内部は腐敗し、ティターンズのような反連邦政府運動を生み、ザビ家の残党を語るハマーンの長領ともなった。これが難民を生んだ歴史である。ここに至って私は、人類が今後絶対に戦争を繰り返さないようにすべきだと確信したのである。それがアクシズを地球に落とす作戦の真の目的である。これによって地球圏の戦争の源である地球に居続ける人々を粛清する。諸君、自らの道を開くため、難民のための政治を手に入れるために、あと一息、諸君らの力を私に貸していただきたい。そして私は父ジオンのもとに召されるであろう。占拠されました。シャア・アズナブルは地球連邦政府に対してスイートウォーターをネオジオンの領土とし、独立を承認することを要求しています。しかしこの後の交渉では、シャアは直接交渉は望まず、ただ実践あるのみと言っているようです。地球連邦政府がスイートウォーターの主権を認めない場合、我々は地球連邦軍の中心であるラサに対し直接的な攻撃をする用意がある。このシャアの発言の真意について、さて、タイと一年戦争で戦ったあの赤い彗星のシャア。シャア。艦長、ラサの参謀本部から出撃命令は降りたのか。いや、まだだ。ラサのお偉いさんはシャアが生きていることさえ信じていないよ。コロニーの連中もネオジオン寄りだし、地球から宇宙を支配している連邦を嫌うスペースノイドは山ほどいるからだ。だからといってシャアに地球を潰させるのか。だからアナハイムでニューガンダムを用意させている。今のロンドベルの切り札といったらあれだからな。チェン、アナハイムの方はどうなっている？オクトバーさんから送られてきた資料です。このデータによると、タイの設計より重量が3キロ減っているようですが、開発は予定通り進行しています。だがシャアが動き出せば明日にも必要になるぞ。リガジーはバックパックに旋回用のビームを装備している分、運動性が落ちますからね。わかった。チェン、明日アナハイムへ飛んでくれ。ニューガンダムの納期を10日繰り上げ、次戦配備の最終調整はこちらで行う。人類は空に進出してからも覇権の争いを続けたのはなぜかな。例外を認めて地球に居住する人々を残したからです。それと人はもともとテリトリー争いをする習性のある動物だからだ。私は空に出た人類の革新を信じたいのだが、人類全体をニュータイプにするには誰かが人類の業を背負わねばならんと分かったのだ。大佐はあのアムロを見返したいために今度の作戦を思いついたのでしょう。私はそんなに小さい男か。アムロ・レイは優しさがニュータイプの武器だと勘違いしている男です。女性ならそんな男も許せますが、大佐はそんなアムロを許せない。
ラナーセン。意識が永遠に生き続けたら拷問よ。私は永遠にあなたたちを見ていたいだけ。そりゃエゴだよ。私は永遠にあなたたちの間にいたいの。シャアは否定しろ。彼は純粋よ。純粋だと。情けないモビルスーツと戦って勝っても意味がない。ララー・スーンは敵対するアムロに求めていた優しさを見つけた。あれがニュータイプ同士の共感だろうとは分かる。だが なぜ遅れて私はあなたと出会ったのかしら。あなたと出会ったからってどうにもならない出会いなのに。しかしこれは事実だ。認めなくちゃいけないんだ。出会えば分かり合えるのに、なぜこういうふうにしか会えないのかしら。あなたは私にとって遅すぎて。僕にとって突然すぎたんだ。人同士ってこんなもんなんだよな。ナロ！本物だ、シャーカ。このルナ2に我がネオジオンの艦隊が投降した後でですか。このアクシズを我がスイートウォーターに移動させるのは。それらの条件を認めていただかなければ和平話はなしですな。アクシズは我々が買い取ったわけですが、アクシズをスイートウォーターに運搬する仕事は我が艦隊にやらせたいのですが。了解です。あのアクシズの移動は装備されている核エンジンがまだ使えますから大丈夫です。昔のエンジンがまだ使える、そりゃすごい。ではゾクブツが。ミノフスキー粒子戦闘濃度散布、総員有視界戦闘用意。第一波ミサイル発射。Thank you.
れか。ミサイルの中に核があった。やるな、ロンドベル。アクシズ、行け。忌まわしい記憶とともに。ラーチャターが、ミサイルが阻止されました。ラーカイラムをアクシズにつける。総員、陸戦用意。総員、陸戦用意。総員、陸戦用意。来たか。アムロ、地球上に残った人類などは地上ののみだということがなぜわからん。世直しのことを知らないんだな。革命はいつもインテリが始めるが、夢みたいな目標を持ってやるから、いつも過激なことしかやらない。しかし革命の後では気高い革命の心だって官僚主義と大衆に飲み込まれていくから、インテリはそれを嫌って世間からも政治からも身を引いて世捨て人になる。私は世直しなど考えていない。愚民どもにその才能を利用されている者の言うことか。そうかい。交代遅いぞ。アクシズと一緒に沈みたいか。始まっているんだぞ。ニューガンダムは伊達じゃない。クレウの共振、温かくて安心を感じる。しかしこの温かさを持った人間が地球さえ破壊するんだ。分かってる。だから世界に人の心の光を見せなければならないんだろう。進路変更を確実。地球から離れます。命が惜しかったら貴様にサイコフレームの情報など与えるものか。これはナンセンスだ。そうやって貴様は永遠に他人を見下すことしかしないんだ。ララーすんな。私の母になってくれるかもしれなかった女性だ。そのララを殺したお前に言えたことか。お母さん、ララ。
アクシズが地球から離脱していきます。